着物、基礎的和服です。浴衣、夏の着物です。服のアクセサリー、帯と靴や靴下などです。羽織、短い肩部の上着です。道行き、オーバーコートです。袴、日本のパンツです。打ち掛け、一番正規着物です。白幕、嫁入り着物です。春に鮮やか色と花の柄和服を着てします。秋和服のデザインはカモキクともみじがあります。冬に分けてすぐ休み、和服のデザインは竹とパインツリーがあります。意味は運と生えですから。夏に綿布の服を着てします。秋と冬に重い服を着てします。若い独身女の人は着物と長袖を着てします。着物はとても明るいです。着物は振り袖です。それはいろいろ丈です。雪は少し長いから長着まであります。女の人が結婚してと老いの女人は地味和服を着てします。着物デザインは小さいです。着物はトムソレです。儀式と祭りはスケスケとコモンとホモンギを着てしています。着物を着るとき、着物の幹を一番くるみまなければなりません。